ップ、マウンドに上がるのは先発の大谷。チームに勢いをつけることができるんでしょうか。大島が打席に入ります。相手を0点に抑えて、これから1回の裏に移ります。初球空振りです。ここも空振り、ボールになります。高め外れました。これが5球目。変化球空振り、ワンアウトです。バッターは注目のルーキー岡林。大谷、まずは先頭バッターを三振に仕留めています。最初は変化球できました。ボールになります。落ちるボールは、これは外れています。ボール先行です。打ちました、取った、アウト、ツーアウト。バッターボックス、ビシエド。ツーアウト、ランナーありません。初球打ち、ファールゾーン切れそうです。わずかに左に切れました、ファールボール。ボールになります。ストレート外れました。さあ5球目は何か。インコース決まった、フルカウントです。見逃して三振になります。スリーアウト、チェンジ。2回の裏、さあドラゴンズ、この回は4番から始まります。バッターは細川。ドラゴンズ1点ビハインドで迎える2回の攻撃です。先制されてしまいましたけども、この回すぐに取り返したいですよね。さあまずは先頭バッターを出していきたい。打ちました、セカンドが取る、アウト、ワンアウト。5番バッター木下、まずはワンアウトを取っています。大きな変化球持ってきました。低めは外れました。落ちる球できました。インサイド打ち上げました。打球はセンターへ、センターが取りました。ツーアウトです。バッターは石川、ツーアウトになっています。マウンド上大谷、そしてキャッチャーは相澤。このバッテリーをドラゴンズ打線がどう攻略していくか。スライダー外れます。落とすボールで空振りを取りました。ワンボールツーストライクです。三振です。スリーアウト、チェンジ。赤星さん、今日のボールなんですが相当切れてるんじゃないですかね。そうなんですよね。バッターからするとまっすぐを待って打ちに行っていると思うんですが、でも分かってても空振りをするということはスピードよりもかなり速く感じてると思うんですよ。なるほど、本当にいいボールいっているようです。ボールになります。高めストライクになります。スリーボールツーストライク。変化球空振り、ワンアウトです。バッターボックス、龍。大谷、まずは先頭バッターを三振に仕留めています。釣り玉でしたね。高めの釣り玉でしたが振りません、外れています。変化球空振り、ツーアウトになりました。これで5個目の三振を奪われました。赤星さん、バッター陣ここまで手も足も出ないといった感じですが。そうですね、まあ二回り目以降バッター陣がどう対応してくるかですね。なるほど、バッター陣の奮起に期待しましょう。次はピッチャーの打順ですが、先発の柳が打席に入ります。打ってやろうという意欲は見せてほしいですね。そうですね。まっすぐを持ってきました。あっという間にツーストライクです。高め見送っています。高め外れました。変化球空振り、スリーアウト、チェンジ。見逃せばボールかという際どいコースでしたが、ここは落ちる球に空振り三振です。4回裏の攻撃になります。大島がバッターボックスに入ります。先ほどの打席、最後は空振り三振に倒れています。先ほどはバッテリーにしてやられた感じでしたよね。今度はやり返さないといけませんよね。そうですね。ドラゴンズ1点ビハインドで迎える4回の攻撃です。さあ赤星さん、まずは出塁して、枠いっぱいに決めてきました。ストライクです。
胸元へ持ってきました。ストライクです。ノーボール2ストライクです。空振り三振。2アウトになっています。バッターボックスは3番ビシエド。先ほどの打席最後は見逃し三振に倒れています。前の打席見逃しての三振は良くないですよね、はい、今度は思い切っていってほしいですよね。そうですよね。2アウトランナーありません。変化球空振り。3アウトチェンジ。赤星さん、ここまで各バッターパーフェクトに抑えられていますが、何か対策必要ですよね。球種とコースをしっかり絞る必要があると思いますね。はい、まず1本欲しいところです。改めてお聞きしますが、この細川、どういうバッティングをしてくるバッターなんでしょう。そうですね、まあ状況によって打ち方も変わるとは思いますけど、本来はホームランを狙う。見逃して三振です。ワンアウトです。ご覧いただきましょう。最後は見逃し三振に倒れてしまいました。5番、バッターボックスは5番木下。先ほどの打席はセンターフライに倒れています。前の打席はヒットになってもおかしくないような当たりでしたよね。タイミングは取れてるんで期待していいと思いますね。期待しましょう。大谷、まずは先頭バッターを三振に仕留めています。今日の先発ピッチャーはドラゴンズが柳、そしてカープが大谷、この2人の投げ合いとなっています。高め、際どいコース決まっています。低め外れました。胸元へ決めてきました。ストライクです。2ボール2ストライクです。打ちました。小園、一塁アウト。3アウトで、今日はボールが多く苦しいピッチング。球種の割合はご覧の通りです。さあ赤星さん、ベンチはここで代打を選択してきました。まあそうですね、ここは得点のきっかけが欲しい場面ですから、そういう役割を期待しての起用でしょうね。そうですね、この起用に応えたい。またファウル。大きく枠を外してきます。この球は落としましたが決まりません。見逃し三振。ワンアウトです。これが10個目の三振となります。赤星さん、ここまで抑えられていますけれども。そうですね、まあピッチャーもそろそろ疲れてくると思いますから、この後のバッター陣の巻き返しに期待したいですね。はい、2球目打ちました。ここはフライになっています。取って2アウトです。ピッチャーに打順が回って、先発の柳がバッターボックスに入ります。まあ好投はしてますが、チームとしては代打で点を取りに行きたいところですよね。そうですね。インサイド落ちました。打ち上げた、ファールグラウンドへのフライです。掴んで3アウト。いろいろな球種を投げてこられて、打者としてはなかなか絞りづらいという形になるんですかね。いや、やっぱり全てはまっすぐなんですよね。まっすぐであれだけのボールを投げられてしまうと、追い込まれてからの見逃し三振が怖いんで、どうしても低めの変化球が来ると振ってしまうんですよね。なるほど、やはりストレートが大切ということですね。インサイド、ファールボールです。2ボール2ストライクです。ここは落としてきました。3ボール2ストライクです。これはバット出ず三振です。ワンアウトです。2番バッター岡林、先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。前の打席はタイミングが取れてない感じでしたよね。ここは狙い球を絞っていった方がいいかもしれませんね。そうですね。大谷、まずは先頭バッターを三振に仕留めています。菊池が掴んで2アウト。バッターボックスビシエド、先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。先ほどはバッテリーにしてやられた感じでしたよね。今度はやり返さないといけませんよね。打ちました。ファウルになります。ワンボールワンストライクです。コーナーを攻めます。ワンボールツーストライクです。落としました。外れます。インサイド落ちました。最後はファウル。8回の裏、さあドラゴンズ、この回は4番から始まります。バッターは細川、先ほどの打席最後は見逃し三振に倒れています。先ほどはちょっと消極的だったかもしれませんよね。はい、今度は積極的にいってほしいですよね。そうですね。ドラゴンズ1点ビハインドで迎える8回の攻撃です。
さあ赤星さん、先頭バッターとしての役割を果たしたいところだと思うんですが、いかがでしょう。まあもちろんそうですね。バッターとしてはどんな形でも。見逃し三振、ワンアウトです。バッターボックス木下、先ほどの打席はファールフライに倒れています。大谷、まずは先頭バッターを三振に仕留めています。スライダー外れます。高めギリギリです。ワンボールツーストライクと追い込みました。変化球空振り、ツーアウトになりました。打席には6番バッター石川、先ほどの打席はショートゴロに倒れています。ツーアウトランナーありません。2球目は何で来るか。力のあるストレートですよね。はい、変化球空振り、スリーアウトチェンジ。ご覧いただきましょう。最後は空振り三振に倒れてしまいました。赤星さん、なんとここまで一人のランナーも出せぬまま最終回を迎えました。いかがですか。相手投手もかなり意識していると思います。インサイド落ちました。この打球は落ちるか、どうだ。小園抑えてワンアウト、完全試合まであと2人。ここはファインプレーに阻まれてしまいました。赤星さん、今のプレーいかがですか。まあこれは守備が良すぎましたね。8番バッター龍、先ほどの打席は内野フライに打ち取られています。大谷、まずは先頭バッターを打ち取っています。最初は変化球できました。ファウルになります。内へのボール外れました。ここもファウルです。2ボール2ストライクです。振っていきましたが三振、2アウトになっています。完全試合まであと1人。バッターボックスには代打の秋野。さあ赤星さん、ベンチはここで代打を選択してきました。まあそうですね、ここは得点のきっかけを欲しい場面ですから、そういう役割を期待しての起用でしょうね。そうですね、この起用に応えたい。最初は変化球できました。ファウルになります。落ちる球、これもファウル。変化球空振り、試合終了。相手ピッチャーの前に手も足も出ず、パーフェクトに抑え込まれました。ドラゴンズは屈辱の黒星となりました。赤星さん、今日のゲーム振り返っていかがでしょうか。まあそうですね、今日はもう仕方ないというぐらい相手のピッチングがすごすぎましたよね。そうですね、まずは次のゲームに気持ちを切り替えてほしいと思います。